はいどうもこんにちは、サンです。今回なんですけども、エキサイティングの第2弾登場しました。やっと待ちに待った貯めたエナジーを使う時が来ましたが、第2弾もね、そうそうたる顔ぶれが登場しますが、自分が狙うのは高橋コーナさん一点狙いです。エキサイティングのコーナさんといえば、9位を A にできること、そして自分は超大胆不敵と超堅忍不抜の2つのコンボを出そうとしますので、スタミナ型のコーナさんをね、ぜひ今取っておきたいと思います。7月31日までチャンネル登録者1000人を目標に取り組んでおります。少しでも興味を持ってくれたり、また見たいなと思った方はチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。ではコーナさん一点狙いのために60連を引く予定ではいますが、やはりね、未課金者の自分にとっては少しでもエナジーを節約できるものであれば節約したいということで、今回の自分の予定は、まずはこのエキサイティング第2弾が1人確定します。無料10連を引きまして、ログインボーナスでもらうことができましたエキサイティングプレイヤー契約書を引きまして、それでも当たらなかった場合はこちらの10連エキサイティングプレイヤーセレクションを引いていきたいと思います。ただ無料10連とログインボーナスと、そして60連目に行くまでにエキサイティングの選手を1人獲得できた場合は、こちらのエキサイティングプレイヤー第2弾ミキサーのノーマルミキサーで1回勝負したいと思います。選手が被っていなければ圧縮されますので、9分の1で当てるチャンスが出てきます。こちらでも当たらなかった場合は60連目まで引いてコーナさんを獲得したいと思います。それでは段取り一発目の無料10連行きたいと思います。なんなら2枚引きがしたいね。節約できたら節約できたで、 TS の第3弾だったり4弾だったりに回せますので、さあ誰が出る。Bばっか、B オンリーだな。ではワンボーローさん、ありがとうございます。さあそれでは次はログインボーナス、さあそれではログインボーナス、せめて第2弾が当たってほしいね。その中のコーナさんを、さてさて、松井ゆきさん、まあ、ここまで来たら60連目まで引く未来がね、見えてきましたね。ミキサーは無理かな。とりあえず10連目突き出てるよ。白、おお、来た。何パーでしたっけエキサイティングは。30か50でしたよね。あれこれ2枚引き当たれ、当たんない。2枚引き確定ではないか。おお、岡本和真、ありがとうございます。おお、びっくりした。おお、ナイス。自分 A。 ああ、いいね。やべえ、広角アーティスト。では20連目、でも第3弾終わった後で1回ミキサーできますね。あー、ここは来ないかな。2個、ほら、いる。じゃあ1人確定の30連目。これね、笑わないかな。レインボー来ないかな。そんな甘くいかんか。と、これ2枚引きいくぞ。最後笑ってんね、絶対。ああ、やば、フル。ああ、当たらん。ここ笑わなきゃ2枚引き確定じゃないからね。よし、いい、エース来てるよ。おお、ああ、ワン。え、来た。
ボーン、いい、ちょっと圧縮ができんのよね。超絶おかわりしてんな。え、今4枚獲得したってこと？ログインボーナスで第2弾だったらもうセレクトできましたね。皆さんだったらどうします？もうここでランダムミサーを投入するか、猛獣連引いてみて1人を当ててみるか。すげえ迷う。1人手に入ったらもう河野さん選べますからね、5人で。どうする、勝負する？コメントでちょっとお待ちしております。ちょっと猛獣連だけ勝負しますか。チロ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 、あー、セレクトできる。いやー来ないか。ほら、え、よ、来た来た来た。おお、びっくりした、千賀さんだ。え、ここで第2弾が来たらもうコナさんよ。当たっても当たらなくてもコナさん。来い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 。あー、来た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 。ほら、コナさんだ。えぐいえぐい。 OK、 A ランクも結構手に入ったな今回。実りのあるガチャ動画だったかな。何はともあれ、まさかね40連目で、しかもセレクトミキサーでコーナさん獲得できることになるとはね、全然予想しませんでしたが、エナジーがね20連分の500エナジー節約できたので良かったと思います。最後にコーナさんを獲得したところを流して終わりたいと思います。その前に交流戦がね来ますね。自分はねリーグの順位よりかはタイトルを獲得してコインをね毎回狙ってます。主に野手の方で1番カズオさんにして、2番オカリクにして、盗塁王だったり、あとは首位打者、本塁打、打点王だったりね、総なめにできるように毎回取り組んでおります。前回はね野手のタイトル総なめにして9万コイン手に入れました。リーグの方はね最下位でしたけど、いやー、この5選手をミキサーにするというね結構派手なことをしてる気がしますが、いやー早速育成もねなるべく早く済ませまして、リアタイ動画もね上げたいと思います。コナさんで言ったらもうリーグオーダーも紹介したいかなとも思いますので、よければご視聴よろしくお願いいたします。高評価もねお願いします。ケイ、ご視聴ありがとうございました。